MF ゴーストの世界観を再現しようなんだそれというコーナーでございます。なんだそれ、すいません、声が出るかちょっとドキドキ。今回進行させていただきますレーシングドライバーの久保です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。そして MF ゴーストにも出演している声優の夏目さん、はい、はい、そしてドローン操縦士の伊関さんにも来ていただきました、はい、よろしくお願いします。お願いします。でというのはですね、はい、MF ゴーストでは世界中に車の配信を行うため、はい、1台ずつにドローンがついて走行しているんですが、うん、これは実際にできるのかというのを検証してみたいと思います。ほう。で僕が最初走って、前を逃げますので、土屋さんには追いかけていただいて。お前逃げれると思ってるのかっつの。そうなんですよ。でもまあそれも全然よくて、土屋さんの横にはドローン操縦者伊関さんに乗っていただいて、はい、僕の車を、今度追いかけて。OK です。なので土屋さんに追いかけられながらドローンにも追いかけられるっていうってことはお前の横に夏目ちゃんが乗るってこと。はい、そうです。そうなんです。ドキドキでございます。今回はすいません。夏目ちゃんいい思いしてるね。なんかリアル MF ゴーストだね。そうですね、はい、初めてのトライなので、はい、よろしいでしょうか。はい、はい、それでは早速やっていきましょう。お願いします。お願いします。一周目はまあまあ了解です。うん、土屋さんの運転見えない。あーでもいけるかもしんない。いける、いけそうです。おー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 怖いよー。
よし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 、面白いでしょ、めちゃめちゃ面白いっす、面白いよね、やばいっす、それ最高っすねこれめちゃめちゃ MF ゴーストだわ、ね、はい、面白いよ、ちょっとこれ後でちょっと映像見てください、うん、これちょっとやばい、大丈夫ですか、大丈夫ですか、酔います、いやなんか船乗った後みたいな感じやばいっす、どう、すごかったです、面白かった、面白かった、2台で走る経験があんまりなかったので、なんかこうレースで本当に追い抜く感じの難しさというか、はい、実際に、走行終わりましたけど、ちょっとドローンの映像がどんな感じだったのか、いやそうですね、今見せていただくことってできます、はい、OK です、ちょっとじゃあ見ましょう、 だいぶずらそう、いやちょっとめちゃめちゃちょっと気持ち悪くなってそうだよね、だってこれだもんねずっと叫んでましたもん、綺麗、あすごい、でもこれ揺れるときはだいたいガッてなってるときですね、あ、綺麗綺麗、でこれ手ぶれ後でかけるんで、うん、滑らかになると思います、おお、あ、距離が近いと、だから土屋さんあんなに煽ってたんですねそうそう、ちょっと近すぎてと思って、2台の方がかっこよかった、あー、そうなんですね、そうだよね、はい、あ、手震えてるわ、ドローンじゃないとこう上から2台が迫ってる様子見れないので、そうそうそう、これめっちゃ面白いっすすごい、なんか本当に劇みたいですね、ああカーチェイス劇みたいで、リアル MF ゴースト、え、すごい、すげえすげえ、もうちょっと精度を上げたかったっすね、でも最後の方はまあ1回目なんで次はあれですよね、もうちょっと慣れが出てくるですね、手が震えてるもんね、そうなんですよ、めっちゃ緊張したんですよもう、まあ、でも G がかかりながらの操縦ですね、かかりながらの、次はこのシートベルトじゃないタイプが、そうですね、そうですね、お願いしたいです、はい、助手席のシートもちゃんとしないと、そりゃそうだ、はい、こんな感じで撮れました、ありがとうございますすごい貴重な経験、まあ、ということで、検証結果なんですけど、 MF ゴースト風ドローン撮影は土屋さんどうでしょうか、いやできてるでしょ、そうですよね、できてました、いや全然できてる、ちょっと設備的なところをもう少ししっかりすれば、うん、さらにレベルは高くいけるってことです、かわいそうだったもん逆にこっちのシートの方がいいシート入ってたんで、あ、そっか、助手席安定感ありましたもんね、安心した、どう横に乗ってて、いや、あんなにマックススピードでこう走った助手席って初めてだったので、うん、まあ、怖さもまあもちろんありましたけど、うん、もう楽しさの方が勝ちました ね楽しいよね、やってる方はたまったもんじゃないこの中で、ね、土屋さんの運転見えないんですよ残念、それ残念ですねそれ残念です、ね、あ、そうだよね、そうなんですよ、だけどさ、はい、これ群裁でできるんですかね、やりましょう、多分僕はこの感じだといけると思います、あ、そう、はい、これはもうめちゃくちゃ可能性が広がりましたよね、軍裁でやったら本当にリアルだ、いやすごいですよね、本当にちょっと調整させてください、そう、はい、ぜひそれはちょっと軍裁でできるかどうか やってみたいね、そうですね、ぜひチャレンジしてみましょう、はい、お願いします、はい、というわけで以上 MF ゴーストの世界観を再現してみようでした、ありがとうございました、ありがとうございました。中古車買取ホット、車買取専門店、高価査定はプロにお任せ、お手軽スマホ査定なら最短5分、中古車買取本舗で検索、車のことならアヘッドモーターサービス、あなただけのこだわり、車の競技カスタムチューニング、新中古車の買取販売ならアヘッドモーターサービスへ。車の話番組 YouTube では公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。